今日はね、バジルの冷製パスタです。ペペロンチーノを作って冷蔵庫で冷やしておいて、このミニトマトのトマトの缶詰をね、冷蔵庫で冷やしてあります。そこにこのバリラのバジルペーストで冷製パスタを作りました。いただきます。刻んだレモンが入ってるんだけど、もっとレモンが入っても美味しいかな。美味しい。これほら、ミニトマトの缶詰。このトマトっぽくならなくて、ペペロンチーノとトマト味とミックスみたいな。面白いよね、これね。うまっ。バジルペーストも効いてるし、唐辛子、ニンニクもしっかり効いてる。このトマトね、すごく冷たい。うまい。このレモンのさ、カット入れてんだけど、ちょっとレモン果汁足して、もう夏はね、冷やし中華とかそばとかそうめんとか、みんなメニューが決まっちゃうんでね、このレモンとニンニクががっつり効いた冷製パスタがもう美味しい。うまい。このミニトマトのね、缶詰、これね、ベイシアで売ってるの。ベイシア。関東はさ、群馬が発祥なんで、関東はね、結構ベイシアあるんだけど、関西のエリアはベイシアってないから売ってないかもしれないね。別にカットトマトもできるんで作ってみてください。冷たい。美味しい。